うどんにも味が染みててあったまる。ロックバードの肉入り鍋焼きうどん。よし、始めるか。いいね。わーいわ
極めつけにあったかいもの食べてあったまるか。まず水の入った土鍋に醤油、みりん、塩、顆粒だし、しいたけと小さめに切ったロックバードの肉を入れ、沸騰させる。沸騰したらうどんを入れてもう一度蓋をする。おお、いい感じになってきた。何？そしてかまぼこ、ネギ、惣菜のエビ天を入れ、卵を割り入れ、さらにひと煮立ち。完成。ロックバードの肉入り鍋焼きうどん。つゆを吸ったひたひたの衣がいいんだよな。